Ngayong Lunes, May 6 ng gabi sa Tokyo, Japan, ay nakatakda idepensa ng Japanese pound-for-pound hero na Oya the Monster Inoue ang kanyang undisputed title kontra sa pantera ng Mexico na si Luis Neri. WBC Bantamweight Champion of the World, Luis Pantera Neri! Ang 4-division world champion at 2-weight undisputed king ay sa kauna-una ang pagkakataon pagiging main event sa makasaysayang Tokyo Dome. Ang reputasyon ni Naoya Inoue bilang most ruthless puncher sa Yes Pantera na si Luis Neri. Itinuturing ang Mexicanong bilang isang mapanganib na challenger ni Naoya Inoue. Kaya naman, nasa peligro nga ba ang WBC, IBF, WBO at WBA titles ng Japanese Monster? Si Luis Neri ay isang 2-division world champion na dating WBC bantamweight at super bantamweight champion at matapos ang 7th round knockout loss kontra kay Brandon Figueroa na tumalo din sa ating kababayan na si Mark Magsayo. E 4 na beses naman itong nanalo ng sunod-sunod at itong huling laban ni Luis Neri ay ginanap noong Hulyo 2023 sa Mexico kontra sa isang Pilipino na si Froilan Saludar. At dito nanalo via TKO ang panterang si Luis Neri. Ang kauna-unahang boxing match na ginanap sa Tokyo Dome ay noong lumaban si Mike Tyson kontra kay Buster Douglas para idepensa ang kanyang undisputed heavyweight title. At dito, ikinagulat ng lahat ang 10th round TKO ng mag-iba ni Buster Douglas, si Mike Tyson. Kaya naman, makakita kaya tayo ng isa na namang upset sa Tokyo Dome? Magmula April 2014 ay naging suwabe ang karera ni Naoya Inoue at mayroong outstanding na 20 sa pamamagitan ng knockout. Naging mabilis para kay Naoya Inoue na maging undisputed sa dalawang weight class sa loob lamang ng 378 days magmula nang pataubin si Paul Butler noong 2022 ng Disyembre. At nang magwagi noong nakaraang Disyembre kontra kay Marlon Tapales at nakuha ang undisputed title. Kaya naman itinanghal na 2024 Fighter of the Year si Naoya the Monster Inoue ng ESPN at The Ring Magazine. Samantalang si Luis Neri ay may kartadang 35 wins, isang talo at 27 sa kanyang mga panalo ay via knockout at isa rin itong 2-division world champion. Siya naman ay inaasahang makakapagbigay ng magandang laban kontra sa Japanese superstar. Kaya naman bago ang napipintong laban sa May 6, ay samahan nyo muna akong balikan ang mga impresibong knockout wins ni na Luis Neri at Naoya Inoue kontra sa mga Hapon at Mexicano.去年の8月15日、4ラウンド TKOでこのルイス・ネリに山中はベルトを奪われました。積極的に行ってますね。先にジャブを打っていったのは赤いトランクスの山中です。さあ、まずは飯田さん、このネリが1ラウンドからくるのかどうか。うん、そうなんですよね。一応やっぱり見てみますよね、前回のとき。大きなフック。ああ、ここでネリはボディを打ってきました。 村さん、この山中この立ち上がり大事なところどんなところになりますか。前の先手を打たれたんで、今回相手を前に出さないように、できるだけ前で自分が後ろに下がって相手の調子に乗せないようにっていうのはボクシングしてますね。なるほど。長谷川さんも立ち上がりどうご覧になりますか。そうですね、ネリが出てくると思ったんですけど、それを見事に潰す山中選手の作戦じゃないですかね。198日ぶりの再戦になっています。 バンタム級はリミット53.5キロ、昨日の計量でネリは1回目の計量でなんと 2.3 キロオーバー。ボディー、山中のボディーです。2時間後の大きな左、計量でも結局 1.3 キロオーバー、ネリは王座を剥奪です。したがってネリが勝つか引き分けても、この試合は王座は首位、山中が勝てば山中がチャンピオンになります。大きなフックアウト、大きなフック、しっかりブロックしている。山中ブロックしていますね。 左を伸ばしてきました。やはり村田さん、この
このネリの回転力には気をつけなくてはいけません。気をつけなきゃいけないんですけど、はい、これで前下がってでやられたんですね。はい、ですのでさっきみたいに前で殺して相手のパンチを、しっかり前で殺して自分のパンチを当てると。なるほど。だからすごく作戦通りに試合が展開できていると思います。そして飯田さん、いいボディが入っています。はい、そうですね、上下打ち分けはいいですよ。はい、どんどんやっていきたいですよね。前回の対戦では世界王座防衛13回という日本記録がかかっていました。その一戦でこのネリに4ラウンドタオル投入によってレフェリーストップ TKO で王座陥落の山中慎介です。一時は震災を考えましたが、はい、ネリの勢いありますよね。パンチ回転し始めるとこう強さありません。バランスを崩したか、少しこれはカウンターが入ってしまったか。いや今右ちょっと効きましたね。山中にカウンターが入ってしまった。右が入ってしまっている。おっと序盤のピンチ、いきなり山中ピンチになった。左行った山中ダウンを奪われた。いや右の足首もちょっとひねった感じありますよね。第1ラウンドなんと大丈夫ですかね。山中ダウンを奪われました。まだ10秒です。今も足使って冷静に処理したいですね。第1ラウンドの距離が10秒です。ここは距離取ってもいいと思いますよ。まずはこのラウンドしのぎたい。山中はどうすればいいですか。まあ、ネリは多分このラウンド出てくるので、はい、まず練習したことを意識して、今みたいにしっかりガードして、はい、で1ラウンド目しっかり、あー、やりたー、2度目のダウンを奪われた。神の左がキャンバスに沈みました。ちょっとカウンターで当たりましたね。カウンターで、さあファイティングポーズを取る。いやまあネリの強さは前半ですからね。来ますよ。さあ2階級上のフェザー級の体を作ってきても、ただ2度目、3度目のダウンを奪われた。効いてますね。足に力入ってないですね。第2ラウンド、まだ時間はあります。ウェイトオーバーのネリが倒しに来た。ウェイトオーバーのネリが倒しに来ている。さあ、しのいでほしい。髪の左、しのいでほしい。あとは左ですよね。ボディ左を狙う。山中には髪の左がありません。できた。試合終了。山中慎介敗れました。山中慎介のファイナルチャレンジ、ウェイトオーバーのネリに4回倒されました。ネリの勝利で WBC バンタム級の王座は9位。山中慎介リベンジなりませんでした。第1ラウンドに1回、第2ラウンドに山中慎介3度倒されました。今天井を見上げています。山中慎介動きませんでした。昨日の計量の時点で長谷川さん、バンタム級よりも 2.3 度を倒しまして、ネリの勝利です。WBC 世界ライトフライ級タイトルマッチ12回戦、5度目の防衛戦のチャンピオンのもとに、井上尚弥のデビュー6戦目、怪物とも言われてきた井上尚弥の挑戦がいよいよ始まります。軽量級の中ではもう凄まじい力を誇っているというふうに言われているんですけれども。そうですね、特に相手を引きつけて打つ左フックに関してはですね。はい。あっと右です、これで抜きました、井上尚弥です。チャンピオン、あっと、切れた、切れた。はい、ダウンを取ってますので、これもそうだ、右のボディストレート、すごいですね。そうですね、ちょっと、まあ、アドリアンもスロースターターのところありますので、はい、繰り返しては田島さん、もうこれチャンピオンです。ワン、ツー、スリー、黒乱れ打ちです。おっと、カルトのダブル。第1ラウンドからこのコンビネーションの多彩さを見せます。下がってますからね。このチャンピオンはプレスをかけて前に前にアタックしてくるスタイルのチャンピオンなんですが、ただ井上尚弥がこのパンチのコンビバリエーション、ボディなんかいいですよね、効いてますよ。チャンピオンに嫌な印象を残していた立ち上がりの井上尚弥ですが、左フック、右ストレート、右を打ち下ろしていきます。そして左から右ストレート、ボディフックです。基本的にはヒットアンドアウェイスタイルを貫いていきたいと話をしていたんですが、第1ラウンドからパンチがよく出ています。しかもこれはアニセベを作っています。
わずか6戦でこの世界タイトル挑戦にたどり着いてきた井上尚弥、ボディストレートです。村田さん、あそこからもう一気に構成になりましたかね。そうでしょう。ただこれチャンピオンエルナンデスもですね、32戦して29勝という、まあ、ノックアウト勝ちもそのうちで10勝と、これ軽量級にしてみれば相当なハードパンチャーぶりの選手なんですけれども、それを上回る6戦目の左だ。そして右のボディストレート。でそれに対しても対策もバッチリできてますから、そうですか、井上のペースといっていうのは井上はもうほとんど被弾してませんよね。左ボディを打つときちょっとモーションが、ね、それも見えてる、ね、ボディストレートから左のボディ、そして左のそしてコンビネーションもですね、ワンツースリー、さらにはサバボーのパンチが来ます。左ボディだ、左ボディだ。プレススタイルのジャンプが下がっている。ワンツー後ろ押していく。あるいはちょっとチャンピオンからすればどうしていいかわからないというような形に川島さんなってるかもしれない。左も当たらない、左フックも当たらない、はい、左で出てきた井上のディフェンスも完璧じゃないでしょうかね。そうですね、特にボディが切れてしまって今下にフェイント振れると全部もう丸々、はい、もう早くもこの第2ラウンドが出てきたと思えるボクシング。ベルトを奪いにパンチを次から次へと見舞っています。全くもって文句ありませんという最高評価ですね。そうでしょうね。左ボディ、左ボディのアドから右のフック、あのスパイ、あーっと右のボディストレートだ。これも効いたか、待って振ってくるとこの顔が、はい、非常に手が捉えています。それもほら右側が左、ジャンピオンたまらず逃げる。素晴らしい力を見せているチャレンジャーの井上尚弥。第2ラウンド終了の2ラウンドでもネットかけられるともう防御1点とはなります、はい、これじゃチャンピオンとしては体が持てないですし、はい、はこれチャンピオン体が丸まっているのは村田さん完全に効いている証拠です ね、 これね、完璧に効いてます、はい、そしてロングアッパーをガードの1ラウンド2ラウンド、あとカロン、あ、そうですか、強いというふうにここまでの動きに当然は相手の攻撃なので下げたいと話をしていた井上陣営なんですが、ここでチャンピオンのその心を着実に消し寄っていきます。それをさせてないわけです。右から左ボディ、これだ。そしてこれ井上尚弥としても強烈なパンチができないのかもしれません。森さん、チャンピオンサイドは、はい、もっとプレッシャーをはい、というバーディーのストレート、ロングの右のストレート、右にストレート、今度はワンツーボディーへ、上下左右相手の左もかわして、今度は左のダブルから右を打ち下ろしていく。チャンピオンサイドからはもっとプレスをかけていけないのかという話があります。出てるようです。これ村田さん、かけられないんでしょうね、チャンピオンが。プロデビュー6戦目という井上尚弥、最速での世界チャンピオンという大記録を達成します。井上尚弥ボディから最後は右フック狙っている。しかしです、おそらくこれは有効だと思ってくれた。足を曲げていく、左目の上からだと思いますが出血があります。おそらく有効だと思いますけどね、ドクターの今ゲストを見る限りではあります。第3ラウンド終了のゴンが鳴り響きましたが、ここまで左目の上を勝っていただきました。この最後のスパーリングを務める選手も早いでしょうありました。そして今リングサイドでお母さんの美穂さん、さらにお姉さんの遥さん、この井上尚弥、はい、確かにチャンピオン出てきました。このラウンド、これまでは出られなかったチャンピオンですが、この4ラウンドになって出てきて、さあこれがチャンピオンを返していく。ブロッキングにベースですね、井上の。いや、完璧に全部ブロックしますよ、はい、一発の平塚ですね、はい、身体機能にやっぱり一番のストロングポイントなんですね、はい、しかし右から左のボクシングで右のショートスパイル残りは1回通用の第4ラウンドです。スコアリングシステム、一旦それぞれの選手が投稿されます。このコールを聞くまでもなく、左腹もガードしています。このまま止め打ち、チャンピオンが圧倒されています。おー、右のストレートだ。チャンピオンの右のストレート、今度はこれガードの下から反中右のストレート、ガードの上からのチャンピオンばっかりなっています。4という方は第4ラウンドが終了しました。ちょっとお出かかってますね。厳しいですかね。
第4ラウンドが終了してフルマーク、3人のジャッジはいずれも40対36で井上尚弥としています。まあ、チャンピオンの勝負には来たいんですが、それをさせない井上尚弥。しかしここは連打を出してきました。チャンピオンに力を込めてきます。チャンピオン、しかし角度を変えての左です。井上尚弥強さというのは村田さん予想してましたか？予想してましたよ。ああ、そうですか。強烈なプレスをかけているこのチャンピオンのアドリアン・エルナンデスですが、井上の前にここまでは完封状態です。右の内側し、ロックしますね。はい、あんまりもらわない方がいいですね。そうですか。左フック、左フックからリードショートストレート、ね、井上ですね。ここは誘い込むか。ポジションはあまり良くありません。これ受けてますが、これも後ろには下がります。今ちょっと上がって一瞬左にもらいました。この試合初めて少し左に見合っていますが、今のもらい方が良くないですね。そうですか。ちょっとした時に気が緩むところがあるという話をしていましたが、しかしここは右を打ち下ろしていきます。拳を叩きつけていく。この場の中でちょっと井上が下がりますけど、これは松田さんどう見ればいいでしょう？そうですね、不要に動かしてダメですよ。はい、このラウンドは少しもらうシーンも井上尚弥があります。チャンピオンの左の目からの出血で井上もだいぶ返り血を浴びています。足を使って左を出してきます。そしてワンツーだ。汗が弾け飛ぶ。いや、ワンツーだ。強烈なワンツーを最後に見舞いました。しかしではありますが、チャンピオンも意地を見せています。まあ、このラウンド初めてチャンピオンにポイントを振っているジャッジもいるかもしれないですね。そうですか。さあ、第6ラウンドを迎えます。井上尚弥、世界タイトル初挑戦。デビュー、その大舞台にも臆することなくチャンピオンを圧倒しています。右のダブルストレート。井上のこの強さというのは村田さん、なんでしょうね。やっぱりね、はい、思い切り、はい、カウンターを怖がらずに思い切って振るんですよ。左に出ることがあるんですよ。今ちょっと危ないタイミングがあったんで、しっかり自分の距離を守って戦ってほしい。このラウンドもちょっと素晴らしい感じですね。接近戦は相手の土俵だと思うと話をしていた井上ですが、その接近戦でも打ち方の運動からちょっと被弾するところもあります。井上倒したいと思いますでしょうか。はい、どうぞ。チャレンジャーズでバルカにですね、はい、マッサージ、そしてアイシングをして、はい、送り出していきました。こういうアープチャレンジが強いんですよ。そうなんですね。まあ、そのあたりでちょっと水分が足りなくなったりとかすると、はい、そういう状況になりますので、戦いです。井上尚弥もう減量前の体と減量後の体ではもう一回りすぎませんが、その分長丁場になってきた時の試合のコントロール、ガードの上からですけども、はい、今までにもらったことないパンチ力ですね。なるほど、はい、今まではないです。はい、井上翔太打ち勝っている。逃げる、吹け、逃げる、吹け、こめかみを捉えている。逃げ、逃げ、チャンピオン下がる。左を差します。井上